こいつ、動くぞ。君は、時の涙を見る。はい、コツの趣味部屋へようこそ。今回ご紹介するのはね、こちら。バン。バン。はい、ガンダムコンバージです。はい、こちらね、スペシャルセレクションっていうのが出まして、そちらのユニコーンガンダム。1号機と2号機。こちらの最終決戦仕様ですね。こちらが出てたので購入しました。はい。いや、意外にね、近くのコンビニどこにもなくてね、唯一一軒だけあって、買いました。はい。まあ、ラインナップはね、ガンダムの他は、ジーム、ギラ動画、ゲルググ、ゲルググは袖付きバージョンですね。はい。で、ズゴック。ズゴックも袖付きバージョン。はい。こんな感じですね。はい。ではね、こちら、早速開封してみたいと思います。シャー！はい。袋の状態ですね。まずユニコーンガンダム、まあ、本体にシールド、ガトリング付きのシールドで、台座に、あとはこちら固定式シールドパネル用の固定式の台座ですね。で、アンテナにビームマグナムで、シールドファネル用の支柱が3本、はい、ただね、ユニコーンガンダムに限ってはシールドファネル使うのに1つしかシールドがないんで、これ実は3体必要なんですよ、はい、シールドファネルとして飾るには、はい、なのでそういう形態で飾りたい人はこれを3個買いましょう。はい。次、バンシーノルム、こちら、はい、台座にシールド、バックパックに本体、そしてアンテナパーツで、ビームマグナムで、こちらガンダムコンバージなので触感としてガムがついてます。はい。ということなんでね、早速ですが組み立てていきたいと思います。はい、組み立て終わりました。ではね、早速ユニコーンガンダムから見ていきましょう。こちら、はい、私バンドエイドしてますねちょっと怪我しましてね。はいこちらですね。いや、かっこいいな。もうやっぱりかっこいいわ、ユニコーン。最終決戦仕様なんでね、サイコフレームが緑色に塗装されてますね。ちゃんとね、頭部バルカンもね、ちゃんと再現されてるんですよね。細かい、頭部バルカン、はい。続いてはバンシーノルン、はい、こちら。バンドエイドが気になるでしょうなんか目立つよ、目立つね、こっちね、バンドエイドの方がはい。いや、これかっこいいな。いや、このバンシー乗るんだけは絶対欲しかったんですよ、めっちゃかっこいい、神々しいぜ。こちらもサイコフレームが緑色、
ね、黒と金色のコントラストがね、すっごいかっこいいんだよね、バンシーって。うん、いや、いいわ。はい、はい、ということでね、まあ、今回はね、本当似た色景色はご紹介できないんですが、これね結構人気あるみたいでね、普段行ってるコンビニとかね、普通だったらコンバージ系置いてあるところももうすでになくなってたりとかねしてたんで、結構探し回りましたよ。はい、まあ、家電量販店でも結構このバンシーとユニコーンは早々になくなるんじゃないかなと思いますね。なのでお探しの方はね、ぜひありましたら購入してみてはいかがでしょうか。恒例の回転台座、そちらに乗せてねお別れしたいと思います。ぜひね、これを見ましたらチャンネル登録していない方はチャンネル登録を、また高評価コメントお待ちしております。ではよろしく。ではこの辺でご視聴どうもありがとうございました。コズの趣味部屋へようこそ。今回ご紹介するのはね、一風変わったもの、まあ自分の動画内では一風変わったものですね。はい、私はとあるスニーカーを購入しました。はい、ただのスニーカーだったら私のね、この今までのチャンネルからしたらちょっと異質な感じじゃないですか。はい、あるキャラクターというかある作品とのコラボですね。はい、それがこちら、じゃん。はい、ナイキです。はい、ナイキのね、SB、ね、この SB っていうのはスケートボードですね。はい、スケートボードシューズ、はい、そちらとコラボした作品ですね。間違いない、一本角の所属不明機が変形、いや変身した、あれはガンダムだ。ではそのスニーカーをねご覧いただきたいと思います。こちら、じゃん、めっちゃかっこよくないですか、このスニーカー、めっちゃかっこいい。ガンダムとのコラボなんですよね。はい、ガンダムとのコラボ、しかもユニコーンガンダムですね。でこちらの方はバンシーモデルになります。はい、ユニコーンガンダム2号機のバンシー。はい、バンシーをモチーフにしてるんでね、まあ、ところどころこうやってナイキのねロゴのところにこういうねモールドみたいなのが入ってますけれども、はい、でカラーリングもバンシー、まさにバンシーで、反対側を見るとじゃん、ここにユニコーンのロゴが入ってるんですよ。これがまたワンポイントでめっちゃかっこいい。はい、RX0 ダンクハイワーニング。はい、でこれがねユニコーンガンダムのアンテナ、うん、アンテナを模しているんですけれども、こちらなんとねこういうマジックテープ式になってます。はい、着脱可能となっております。これがすごい、こうやってつける。はい、これがねめっちゃ惹かれましたね私。で思わずこれね、本当はね予約して買おうと思ったんですけれども、やはり人気が出るのを見越してか抽選販売方式でしたね。はい、でその抽選に応募したんですけれども全部外れ、はい、
一個も当たらなかったね。なのでこちらはね、普通にスニーカーフリマサイトのね、スニーダウン、はい、スニーカーダウン、はい、スニーカーダンク、そちらでね購入させていただきました。はい、でこれね結構偽物とかがねすごいなんか今出回ってるんですよ。まあ、結構本物にね寄せた感じに写真とか載っけてるんで、まあほんとね皆さん引っかからないようにしていただきたいんですがね、まあ見分けるのはちょっと難しいかもしれない。実際偽物を手に取ってみないとわからないけれども、うん、どこがどう違うのかっていうのはわからないんですけれどもね、まあ、箱が違ってたりっていうのは一目瞭然でわかるんですが、まあ、あとはこういう縫い目とかだよね、一列に綺麗に並んでいる、うん、あともう一つがねあのこっち左側になるんですが、こういう風にねナイキのちゃんとこういうタグがついてます、うん、これも偽物と区別するのに分かりやすいかもしれない。ちゃんとナイキジャパンって書いてありますね。はい、まあ、こういう感じで注意書きがいっぱい書いてありますね。はい、で紐がねなんと2種類入ってます。緑、これは多分サイコフレームの色ですね、最終決戦仕様のでこちらもサイコフレーム、バンシーはね金色なんでね発光が。で私はねスニーカーダンクで買ったんで、スニーカーダンクはねスタッフの人が本物か偽物かっていうのをね一つ一つ丁寧に調べてくれるんですよね。でその検査を通り抜けて本物と確定したものにだけこういうねスニーカーダンクの特製のタグをつけてくれるらしいんですよ。はい、なのでねこれが本物の証とも言えると思います。はい、なのでね普通にフリマサイトで買うのもありなんですけれども、本物という確証を得たいんでしたらスニーカーダンクで購入した方がいいかもしれないね、うん、ちゃんとフェイクかリアルか本物か偽物か、はい、そちらの判断をねちゃんとして送ってきてくれるんでね。なのでスニーカーを買うんだったらスニーカーダンクで購入した方がいいかもしれません。はい、もしねあのスニーカーダンクで欲しいシューズがありましたら私に言ってください。その時にねクーポン渡しますんで、はいまあ先着1名様だけですけれどもはい、そうするとね 10% 引きで購入できます。はい、でこれね定価が1万3000円4000円ぐらいかな、うん、でねこれがすごいプレネがついちゃってて今で約3万5000円とか、うん、3倍近い値段になってきてる。はい、で自分これ買ったのも結局倍ぐらい払ったかな、2万8000とかそんぐらいで購入しました。これはねほんと惜しかったんでねそんぐらい出してもいいかなと思ったんで、はい、で本物っていうねちゃんと調べてくれるっていうんでね、このスニーカーダンクで初めてスニーカーダンク利用したんですよ。はい、なのでねこれはいいと思います。でスニーカーダンクで購入するとねこうやってちゃんとこういうスニーカーダンクで購入しましたよっていうねこうメッセージカードも入ってます。スニーカーダンクが定める鑑定基準をクリアした印として鑑定済みバッジをお付けしておりますとね。はい、なのでスニーカーダンク靴を買うんだったらこちらおすすめしたいと思います。で忘れましたが今回のこのシューズなんとねスニーカーには珍しい付属品がついてます。それがこちら、
デカールですね。プラモデルみたいにデカールが入ってるんですよ。これなんだろうね、普通に貼れんのかな。多分こういう自分の好きなところに貼れっていうことなのかな。まあもちろん使いませんけれども。で一応ね、予備の、予備っていうか色違いのアンテナのやつも入ってますね。これは貼り替えるんでしょう、この色に。はい、これは2個入ってますね、はい、アンテナ。このデカールが入ってんの面白いよね。ほんとガンプラかよって思っちゃう。あ、まあガンプラといえばね、これと逆コラボで、あのガンプラの方もナイキモデルとして出てるんですよ。はい、そちらもねプレミアムバンダイで抽選販売してたんですけども外れましたね。最近めっちゃ運悪いわ、全然当たらない。ということでね、今回はね私の動画では初となるスニーカーのご紹介となりましたね。はい、まあこれを機にね、もう一つねユニコーンガンダム1号機をモデルにした白いやつも出てるんですよ。そちらも狙ってるんでね、そちらはバンシーよりは安いですね。安いって言っても倍額ぐらいかな、定価の。なのでそちらも狙ってます。はい、ぜひ2種類は揃えたいんだね。ということでね、回転台座乗せてみたいと思います。ぜひこれを見たらね、チャンネル登録よろしくお願いします。ご視聴どうもありがとうございました。